こんにちは、おしゃすです。ただいま戻りましたということで、多分2話に分かれてると思うんで一応挨拶しました。昼間ね、姫路の10レースかな、10レースで、最後の最後で3連単当てて、でもうそこでよっしゃで出て行って、でまあその後、コーチファイナルとかやろうかなって言ってたんですが、先に言っておきます、コーチファイナルやれませんでした。あざます。まあまあちょっとね、出かけてたんで、そのコーチファイナルの間だけちょっと中抜けしようと思ってたんですよ。そしたらね、気づいたら9時20分ぐらいで、いやいや余裕で終わっとると思って、まあちょうど動画の編集もやってたんで、もう並行してやってたからもう完全に飛んでて、まあコーチファイナルやってないんですが、今日は一日その出かけた後にいろいろありまして、ちょっとそれをご報告していこうかなと思います。でその前にですね、ちょっと喉乾いたね、マザイをね、エナジーシャーク、エナジーが足りん、乾杯。うめえ、あざます。ツイッターでなんかめちゃめちゃうまそうなの見つけたんですよ。生ハムユッケ丼なるものを見かけまして、そのレシピが、まあ、いろんな方が挙げてるんですけど、そのなんか漫画みたいなのでやってる人が大元なのかな、わかんないけど、もうとりあえずそのそれを見てきたんで、生ハムを、買ってきました。で、なんか刻んだキュウリがどうのこうのって書いてあったんですが、キュウリがなかったので、もう生ハムだけでいきたいと思います。キュウリなんてもう別に何の意味もないものですから、食感しか、もう噛む人間にしか分からないものですからね、もう飲み込む人間にとっても全然キュウリなんて関係ないんでね、生ハムちょっと切ってきたんで、こうやってバラバラにして、ああ間違えた、ちょっといつものやらんと。はい、ここ生ハムちょっとほぐしましょう。ほぐす、いいか、後でいい、もうちょっと ここに乗っけるとこからやりたかったんだけど、とりあえず生ハムで、そこにコチュジャン、ごま油ということで、コチュジャンをどんくらい入れるんだろう、まあ大体感覚よね、料理って感覚だから、こんくらいかな、ペペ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 、よし。で、ごま油、ごま油って多分無限に入れていいもんだと思うんで、あ、入れすぎた、こんくらいかな、カメラ越しだとわかんねえ、こうで、ちょっとこの、よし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 、で、本当はなんか白ごまとか書いてあったんだけど、ちょっとないんで、これでもう、これでうまいの、ほんとかこれ、ほんとか、なんかめちゃめちゃうまいみたいな感じでバズってたんだけど、ほんとか、あ、めっちゃいい匂い、ごま油のめっちゃいい匂い、ちょっとごま油かけすぎたかな、テロテロになっちゃって、あとなんかニンニクを入れろみたいなのも書いてあるのもあったんで、ちょニンニクもちょっと入れてみます、ベベベッと、あ、多かったかな、これはちょっとやりすぎたか、まあ別にいいか、これで混ぜよう、もう一回混ぜよう、はい、で、あ、やべ、もういっちゃおう、ここに黄身を、うわ、もう先に割れちゃった、最悪はい、出来上がりと、うん、まあちょっと見た目あれだけど、はい、ということで完成。食べてみますか、うまいのこれ、ちょっと塊でいっちゃう、はい、いただきます。うまいわ、おうまいわ、でもちょっとやっぱその生ハム自体に味が結構その塩味というかあるから、でもその卵でマイルドにしてくれるのかな、 うめえわ、ちょっと待って、うわ、キュウリ欲しい、キュウリなんて別に何の意味もないものですから、ね、ユッケといえばキュウリだもんね、シャキシャキ感いいよね、ちょっと待って、ちょっと米入れてみるか、はい、米少し持ってきました、これをちょっと、まあ、ほんとかこれいただきます、めっちゃうまいじゃんこれ。あ、そう、え、もうなんだろう、未来の卵かけご飯じゃん、こんなの、卵かけご飯のなんかもう海洋圏100倍みたいな、うまっ、
皆さんはレシピ通りキュウリとか入れて作った方がいいと思います。はい、ということで早速報告に入りたいんですが、出かけた後、まあ電車でこうまあ見てたんですよ。この後コーチファイナルの前になんかやれるやつないかなと思って見てたら、大井で景品杯やってんのかと。いや、まあちょっとコーチファイナルまで我慢するつもりでいたから、まあまあやるつもりはないよと思いながら一応パドックずっと見てたんですよ。ずっと見てて、見てたらやっぱ買いたくなるんですよね。なのでちょっと買ってしまったんですよ。ちょっとね、これね、スクショ撮ったんだけど、これちょっとフォーメーションで買って試験配分したんで、2ページ分になっちゃってる。貼りますね。だからボン、これ、3連単で27から34890で、34890を27で挟んだやつを、もう資金配分も、200円から800円かなで、まあ27逆、7と2逆だったパターンの72の馬単に1000円。これね、結構いったの。これ4700円分ぐらいいってるかな。うん、もう大勝負。レースの方どうぞ。ゲートイン完了、スタートしました。中国の先行ポジション取り、2番のアランバローズは少し後方からとなりました。前は1番のジョーロノ、4番ピースフラッグ、さらに内から3番のワールドリングで1コーナーカーブに差し掛かります。1番ジョーロノは交代、その後方から5番のスタッド、2番のアランバローズはまだ後方、しかし徐々に差を詰めてまいりました。前は4コーナーカーブから直線です。8番のイグナイター、7番ダンジュン王、外からは9番のマカベルスと追い込んでくる5番のスタッド、5番のスタッドもぐんぐん前に迫ってまいりましたが、8番のイグナイターが先頭リード、2馬身ほど200の標識を通過、5番のスタッドが追い込んでくる、7番のアランバローズは後方でもがいている、あとは後方からトランセンデントも追い込んできた、前は8番のイグナイター、スタッドが並んでくる、あとは外から追い込んでくる6番トランセンデント、3番手伺っている、外からマカベルス、先頭スタッドゴールイン。はい、大外れ。マジか、もう3着にも来ん、3着にも来んのかいと思って大声出しちゃって夜なのマジで、これね3連単結構ついたのよね。ほんと15万とかついてるのこの3連単、ふざけんなよと思ってもうこれで火ついちゃったのよ。もうこれだってさ、その前のやつでちょいプラぐらい持って行ってたんかな、その昼までのやつで。で、これで一気にもう5000ぐらいやられたわけでしょ。はぁ、ふざけんなよ。もう、増え多分なくなったじゃねえかと思って、ちょうどそのレース終わった後、締め切り5分前ぐらいの名古屋がやってたんで、もう名古屋って結構園田とかで一緒で、レース始まるちょっと前まで輪乗りしてるとこ見せてくれるんで、もう名古屋グー見て、もうグーグーグーずっと、もう勢いで買ってるやつってべーって見て、3レーター、買ったのがこれです。ドン。これもね、また2ページあんのよ。うん。はい、もうここは今井さんのキクノゼファー、をもうこれまた頭固定で、岡部さんのなんでこうんと何番かな、岡部さんが乗ってる6番とかも人気だったんだけど、これは、きっと岡部さん人気だなと思って、今井さんの方でもう頭固定にして、一等軸流しで4から2769の、12点で、これをちょっと資金配分して、安いとこだけ、300円200円で買って、でまあぼちぼちつくとこから100円にして、これ1800円分ですかね。うん、ということで勢いで勝った3連単、吉と出るか凶と出るか、どうぞ。ゲートイン完了、スタートしました。立ち遅れた菊野ゼファー先行争い、モズオラクルがやはり出てまいりました。出口を振るって8番モズオラクルが先頭に立ちました。2番手グループからは7番エールドール、あるいは6番のオンワードマリー、さらにはオグリクロノス、スタンド前に出ていきました。7枠2頭、先手は8番モズオラクル、2馬身リード、7番エールドール2番手につけております。3番手は10番オグリクロノス、4番手2馬身切れまして6番オンワードマリー、そして4番のキクノゼファーが外インコース、2番のウォーターリベルテ1コーナーカーブ直後に3番ピーシャブルー、中にオンワードマリー、3コーナーは粘る8番モズオラクル、外から4番キクノゼファーが一気にさあ前を捉えました。400を通過、4番キクノゼファー先頭に立ちました。そして2番手、外からは2番のウォーターリベルテ、これが2番手に上がっております。3番手7枠2頭の外からオンワードマリー直線に向いてまいりました。さあ先頭4番キクノゼファー、これに2番のウォーターリベルテ差を詰めてまいりました。3番手はずらっと広がって100を通過、先頭4番キクノゼファー押し切った。
2着に2番ウォーターリベルテゴーリ。はい、ということで、なんとか3連単取りました。よかった。ちょっとまずスクショ出すんだけど、はい、ポン。よく見てもらっていいですか、ギリギリ100円のとこ。これ、55.6 倍、5560円で、あと1個、あと、1800円なんだから2000まで買えばいいじゃん。なのに、ちょ、ここら辺ケチってね、100円で、ね、その、なんだろう、他のとのバランスが悪くなるとか考えちゃうのね。他のが大体ね、あんまつかないから200円とか300円とか買って、まあ、5000円、6000円、7000円とかなればいいかなぐらいで買ってるから、まず50倍つくやつは、まあ、100円でいいやっていう感じで買っちゃったのね。まあ勢いで買ってるっていうのもあるし、なのでまあまあせっかくいい感じの当たったのに100円しか買ってないっていうので、まあ、さっきの少し取り返した状態になりましたかね。そして次がもう最後ですね。姫路の最終レース、12レース。この最終ですね、もう、鹿島とか見て、どれにしようかなって思ってたんだけど、これね、どうしてもね、一頭しか気になるのがいなくて、で、しかもこの、結構オッズが割れてたのかな？結構割れてたはず。割れてたよね。うん。結構割れてたよ。なので、選んだやつから人気に流すとかもできなくて、もうどうしようと思って、あ、そういえば今日副賞買ってねえやと思って、ここで副賞買いました。出しますね。ボボン。3番の副賞に、ここもう本当は、ワイドとかにドカンと買うつもりだったんで、もう副賞3000いったれと思って、副賞3000買ってます。はい。で、いや、副賞だけじゃちょっと帰りが少ねえなと思って、単勝も一番よく見えたし、単勝も行っておこうと思って、単勝に1000円買ってきました。はい。ということで、これはどうなったでしょうか。どうぞ。12番のゴールドエッグが収まります。枠入り完了、スタートしました。12番ゴールドエッグが好スタート、内から3番エアシャンクスが出ていきます。その後外からゴールドエッグ、間から4番の鳳凰エンジェルも前につけていきます。間にオメガプランタン、外にレッドホーク、内から2番のリバーランドも上がっていく。そして11番ミキノティンパニも前に上がっていきました。その後ですがナッチャンカットがいて、間から7番の平成の奇跡、インコースに1番のセイントレイチェル、そして後方には8番のトマノバルドが続いています。まもなく残り 300m、 先頭は3番のエアシャンクス、リードを2バスに広げてこれから直線コース、2番手インコース、2番リバーランド、そして4番の鳳凰エンジェル、その後12番のゴールドエッグ、その後ろに6番のオメガプランタン続いています。先頭は3番のエアシャンクス、リードは1馬身半、迫ってきたのは4番の鳳凰エンジェル、2番のリバーランド、3番のエアシャンクスを押し切ってゴーリン。あざます。イエス、1着で一着できましたね。あざます。いやー、よかった、気持ちよかったですね。これもうレース見ながらイエスって、もうちっちゃくガッツポーズしました。街中でイエスって。はい、ということで、もうちょっとやっとあんまり見せれるけど、まあはい、この過去の紹介で一応ね、はい、これがお昼のやつね。これトントントンと、でここで姫路で最終レースで当たって、で素景品、はい、名古屋の3連単で姫路の最後のやつちゃんとね、はい、コーチファイナルやってませんよと、はい、やつですね。という感じで、以上報告でした。すげえ疲れた今日マジで。でまず朝動画の納品があって、その動画納品、動画の編集終わらせて、よっしゃちょっとだけ動画撮っていこうと思って撮影始めて、ギリギリまで撮影してダッシュで出て、そして電車の中で、まあ、パドック見てたらなんか競馬やりたくなっちゃって、それやって、でよし、あ、外れた、当たった、繰り返して、うん、まあまあもういい、もうこんだけ3個ダイジェストで撮る、後で撮ろうと思って、でコーチファイナルは後でちゃんとやろうと思って、でそっからちょっと用事を済ませつつも自分の編集ちょこちょこ進めて、で、9時ぐらいにアップしたんかな。でアップした後ぼーっとしてて、あれなんかやってねえなと思って、あ、コーチファイナルやってねえわと思って、がっくしとほほ帰って、生ハムユッケ丼カッカッカご報告っていうのを今やってますっていうのがやっと終わりました。以上。すごく詰め込んだ一日でした。ありがとうございました。まあでもね、ここで僕終わりじゃないですか。この後、僕、普段光の戦士として活動してるんで、この後光の戦士の活動しに行かなきゃいけないんで、そちらの世界でもし会った方は、ハローって言ってください。ありがとうございました。さよなら。